くっちゃろ湖周辺の空中写真。1977年撮影の18枚を合成作成。国土交通省国土地理院地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに作成。くっちゃろ湖は、北海道北部、宗谷総合振興局管内江差し郡、浜と別町に存在する、周囲約 27km の寄水湖である。中島、 または、雷道の森と呼ばれる半島に分断された、北西側の大沼と南東側の大沼の二つの湖本からなる。湖と名のつく湖床の中では、レブン島にあるクシコに続いて、日本で北から二番目に位置する。北をほうつく同立自然公園に含まれる。1989年7月6日に、ラムサール条約に日本で三番目に登録された。 また環境省による日本の重要湿地500の指定地となっている。名称の由来はアイヌ語のカットチャー。クッシャロコと同語源である。オホーツク海沿いに開けた富別平野の南部にある。人としたち内川河古のボレダ谷が、サスによってオホーツク海と隔てられた海跡。富別平野には、ボロ沼、モケウニ沼などサスで閉塞された海跡が並ぶが、 これらのサスは北部の大地の侵食により生じた砂礫が沿岸流によって南東へ運ばれたものである。二立内川が南から大沼に流れ込み、安別川や北にあるポン沼などの水をここで集める。大沼東端からは1キロメートルほどの長さの狭い水路を通じて大沼に連絡している。大沼東端からくっちゃろ川として流れ出し、海岸付近で 富別川と交流して、オホーツク海に注ぐ。下流部を通じて海水が入り込む大沼は、塩分濃度が高いが、浅く狭い水路を隔てた大沼は淡水に近い。湖の南岸は、泥炭知が広がり、よしやすげ、あるいは水苔の生える湿原となっている。お沼北岸からポン沼にかけては、赤江戸松林が見られる。海岸のさすには、 砂丘や浜包み列が発達しており、ここには100種以上の北方植物、湿性植物が群生する、ベニヤ原生花園がある。日本最大の古白町の中継地で、毎年2万羽ほどが飛来するほか、ヒドリガモ、オナガガモなどカモ類が多く飛来する。浜トンベ市街に近い。国道238号、国道275号などを利用する。 JR 宗谷本線をトイネップ駅からバスで約1時間半、稚内駅からバスで約2時間半。ありがとうございます。